こんにちは、あやはれです。今日は平日5日分の冷凍作り置きをします。朝ごはん用のオートミールパンケーキ5食分、昼夜ご飯のおかずを10食分、計15食を冷凍保存。食べるときはレンジ調理すれば完成。最近私の中で作り置きは1時間以内をテーマにしているので、今日も1時間以内でサクッと作りたいと思います。まずは朝ごはん用のオートミールパンケーキを作ります。ボウルにオートミール 150g、 無調整豆乳 400ml、 卵を5個、よく混ぜ合わせます。フライパンにバターもしくはギーを小さじ1、オートミール液を1食分流し入れます。蓋をして3分加熱します。フライパンを軽く振ってパンケーキが動いたら OK。 火を止めます。ひっくり返して蓋をして余熱で1分火を通します。完成です。これを5回繰り返します。2枚目以降はフライパンがすでに温まっているので2分ぐらいでできます。5食分完成したら粗熱が取れるまで待ちます。粗熱が取れたらラップで1枚ずつ包みます。保存袋に入れたら完成です。冷凍庫に入れて保存します。食べるときは耐熱皿に乗せてレンジ600ワットで2分半加熱します。お好みでブルーベリー、蜂蜜をかけて完成です。次に魚と肉の小分け作業をします。まずはブリ2切れ。ブリは塩少々と酒大さじ1をかけて一旦放置しておきます。豚こま切れ肉は 100g ずつ小分けにして保存袋に入れます。私が使っているのはスタッシャーのシリコーンバッグです。耐熱温度250度で肉、魚を入れてレンジ調理可能。シリコーンバッグを持ってない人はジップロックで代用できます。私も足りない分はジップロックで補います。ジップロックは耐熱温度が100度までのためレンジ加熱の手順が少し異なります。後ほど加熱調理するときにそれぞれの調理方法を説明します。1食あたり 100g 入れて4食分作ります。鶏胸肉は一口サイズにカット。繊維の流れに合わせて3分割にカットしてから繊維を断つように一口サイズにカット。1食あたり鶏胸肉1/2分の1枚分ずつ保存袋に入れます。最後にブリはキッチンペーパーで水気を拭き取り、1切れを3等分にカット。保存袋に1切れ分ずつ入れます。10食分の小分け作業完了です。野菜のカット作業をします。まずはピーマン、適当な大きさにざく切りします。玉ねぎは1つはざく切り、もう1つは薄くスライスします。大根は2センチ幅のいちょう切りにします。
ぶなしめじは石突きを落として小房に分けます。すべての下準備完了です。これからそれぞれの保存袋に野菜を入れて味付けしていきます。今回は2食ずつ同じ味付けで計5種類のおかずを作ります。豚肉 100g が入った保存袋に醤油小さじ2、みりん小さじ2、生姜チューブ小さじ1/2、調味料をよく揉み込みます。スライスした玉ねぎ1/4個分、ぶなしめじ 25g、 しっかり空気を抜いて口を閉じます。1食分完成です。もう1食分同じ分量で作ります。2食分完成したら冷凍庫で保存します。食べるときはシリコーンバッグの場合は口を開けた状態でレンジ 600W で3分加熱。一旦取り出して全体均一に火が通るように軽く混ぜ合わせてから再度 600W で4分加熱します。全体火が通ったら完成です。ジップロックの場合は30秒ほど流水解凍した後に耐熱皿に乗せてレンジ 600W で3分加熱します。一旦取り出して軽く混ぜ合わせたら再度 600W で4分加熱してください。あれば刻みネギを乗せてください。豚肉 100g が入った保存袋にオイスターソース小さじ2、みりん小さじ2、醤油小さじ1、調味料をよく揉み込みます。スライスした玉ねぎ1/4個分、ぶなしめじ 25g、 しっかり空気を抜いて口を閉じます。1食分完成。もう1食分同じ分量で作ります。2食分完成したら冷凍庫で保存します。最後にたっぷり胡椒を振って完成です。鶏胸肉1/2枚分入った保存袋に片栗粉小さじ1を入れて揉み込みます。ケチャップ小さじ2、コチュジャン小さじ1、調味料をなじませます。ざく切りした玉ねぎ1/4個分、ピーマン1個分を入れてしっかり空気を抜いて口を閉じます。もう1食分同じ分量で作ります。2食分完成したら冷凍庫で保存します。鶏胸肉1/2枚分入った保存袋に片栗粉小さじ1を入れて揉み込みます。醤油小さじ2、酢小さじ2、甜菜糖小さじ1、調味料をなじませます。ざく切りした玉ねぎ1/4個分、ピーマン1個分を入れてしっかり空気を抜いて口を閉じます。もう1食分同じ分量で作ります。2食分完成したら冷凍庫で保存します。
ブリ1切れ分が入った保存袋に醤油小さじ2、酒小さじ2、甜菜糖小さじ1、生姜チューブ小さじ1/2、ブリを潰さないように調味料をなじませます。大根8分の1個分約 170g を入れてしっかり空気を抜いて口を閉じます。もう1食分同じ分量で作ります。2食分完成したら冷凍庫で保存します。シリコーンバッグは普通の食器と同じようにスポンジで洗います。食洗機で洗っても OK です。色移りが少し気になるときはキッチンペーパーに除菌スプレーを染み込ませて拭き取ります。それでも色移りが気になる場合は台所用漂白剤をつけ置きして洗うときれいになります。2、3年前から愛用しているスタッシャーのシリコーンバッグ、最近お気に入りのサンドイッチ M サイズクリアがいつも売り切れているので、新しいメーカーやスタッシャーの他の製品も試しています。仕様はどれもそこまで大きく変わらないのですが、今のところやっぱりこのスタッシャーのサンドイッチ M サイズが一番お気に入りです。お気に入りの理由が2つあって、1つ目の理由がやっぱりこのサイズ感がすごくちょうどいいです。1人分の作り置きをするにしても、野菜などをまとめて切って冷凍するにしても何かといいサイズ感で、同じタイプの S、M、L3 種類全て持っているのですが、やっぱりこの M サイズが一番使用頻度が高いです。2つ目のお気に入りの理由としては、中身が見やすいこと。私が持っている他のメーカーのものは半透明みたいな感じで、中身が少し見えづらいような色味になっています。これは完全に好みの話なのですが、私は中身がしっかり見える方が好きで、同じ理由で保存容器ももともとジップロックを使っていたのですが、しっかり中身の見えるいわきに買い替えました。ただこの特徴の弱点としては、水垢みたいなのが少し目立つかなと思います。それぞれのメーカーの製品ごとにいいところがあって、例えばジップオールの場合は裏側にメモリがついていたり、間違って自立するのがいいなと思っています。口の部分が厚みがあってしっかりしているので水漏れもしません。ただそれがゆえに口が小さくて硬いので少し入れづらいなと感じます。和平フレーズは薄くて柔らかいので取り扱いやすく、持ちがあって自立もします。フックがついているので引っ掛けて収納できるのがすごくいいなと思いました。一つだけ残念だったのは、水を入れると少しだけ漏れてしまいます。漏れるといってもほんの少しだけなので、下味冷凍するぐらいなら私は今のところ問題ないかなと思っています。あとは新しく購入したスタッシャーのボールシリーズ。マチがあって自立して口もしっかり開くので、その名の通りボールのようにいろんな用途で使えます。ただ収納するときにかさばるので、収納場所がちょっと難しいかなと思います。もう一つ、ジップトップというメーカーのシリコンバッグも試してみたかったのですが、欲しい色が売り切れていて、シリコンバッグの人気がどんどん上がっているのかなと思いました。まだまだ使いこなせてない部分も多いので、便利なグッズや便利な使い方を見つけたらまた動画でシェアします。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。あやはれでした。